ああ、助かったぜ、サトシ。なんで？なんで私なんかのために命までかけて。行っちまったんだよ、ミオンに。うん、サトコちゃんを絶対に連れて帰るって。ケイチさん、レナさん。ケイチさん、リカはどうしてるんですの？ごめん、リカちゃんの居場所はどうしてもわからなくて。それじゃ、リカを見捨てて逃げるんですの？聞いて、サトコちゃん。リカちゃんは私たちとは違う。ここに残っても、お社様の生まれ変わりであるリカちゃんに危害を加える者はいない。だから、今日のところは私たちだけ逃げて、落ち着いたら必ず助けに来ようと思ってる。そんな…仕方ないんだ。ミオンも撃たれて重傷だし、俺たちだってこれ以上ここに留まればいつやられるか。だから、だから…わかりましたわ。すまん。でも、一箇所だけ寄ってもらえませんか？どこに？私たちの家。これ以上ケイチさんにおんぶしてもらうわけにはいきませんから。私の靴を取りに行きたいんですの。それに、もしかしたらリカが戻っているかもしれませんし。わかった、急ごう。うん。